こんにちは。今回はですね、部下教育のお話をしたいと思います。社員教育ですね、はい。その中でも特に現行犯をするべき指導と現行犯でしてはいけない指導についてお話をしたいと思います。実際に私も社員の子たちを指導しててですね、すごく感じるところがあるのが、タイミングってすごい大事なんだと思うんですよ。その何かミスを犯してそれに対して改善するための指導をする場合にですね、現行犯を捕まえて指導しないといけないシーンと、現行犯を捕まえたらむしろ指導効果がむちゃくちゃ悪なるシーンっていうのが両方あるんですよ。ですのでその2つについて触れたいと思うんですけど、まず現行犯が必須の指導ですねっていうのは、本人に自覚がない場合ですね。私がかつてはるか昔20代の頃ですね、社長じゃなくて一企業に勤めてるサラリーマンだった時にですね、私のさらに後輩、入ってきた部下に対してですね、その子がいろいろとちょっと仕事をもたもたしてる時に、お前何やってんだと、俺が入社した新人の時はこれぐらいできたぞって言ったら、後ろから社長がですね、おい青野、お前できてなかったぞって言われたんですね。私の面目丸つぶれなんですけど。ただ、これは私はその時、社長ね、青野できてなかったぞって言われて、今となっては良かったなと思ってます。はい、何のことかというとですね、自分ではできてたつもりなんですよ、今の話。自分自身が新入社員の時にはできてたと思ってるから、その時部下にそう言っちゃってるんですよ。これって社会人になってから、年数が経った人って自分が新人の頃の記憶がだんだんねなくなっていって上書きされてるんですよ。ですのでなんかできてたような気がするんです、多くの場合なんですけど、その時のことをきちんと覚えてらっしゃる方とかが、いやできてなかったよっていうのを指摘されると、自分の後輩が入ってきた時も当たり前ですけど自分ができてなかったことですから、きちんと指導できるという面がありますので、ですので自分が今のは一例ですよ、今のが一例なんですけど結構いっぱいありますから、従業員の子、社員の子本人ができてないって自覚してないこと、これを現行犯押さえずに言っても、まあ分からへんくせに勝手なこと言ってとかね、そういう話になるんですよ。さっきの話もそうなんですけど、私が部下の子に言ってから2日も3日も経過してから、社長から青のあの時お前自分ができもせんこと部下に言ってただろうって言われても、私からしたら俺そんなことしてないけどなってなるんですよ。だから現行犯で抑えないと自分が自覚のないことっていうのは治りませんから、ほらやったじゃないかっていうのですね、がないと治らないので、そういうことは現行犯を抑えて指導しないと効かないと思います。でもう片方、現行犯がダメな場合ですね、これは教育論で割とよく言われることなんですけども、本人に十分悪いことした自覚がある場合ですね、だからさっきの逆ですね、本人に悪いことした資格が自覚が十分にある場合はただでも傷ついてますし、まあ大体の場合反省してますから言わなくたって、ですので追い打ちになります。でしかもまずいのが、多くの場合そのシーンって他の部下のたちとか他の社員たちもいるケースが多いと思いますから、囚人監視の中で恥かかせることになるんですよ、これ。なので、その何がしか失敗をして、指導しないといけない社員が、ちゃんと自分が失敗したとか、悪いことしてしまったっていう自覚がある場合は、その場はとりあえずそのまま送って、で、その子だけを呼んで、例えば2人きりとかでね、その叱るべき上司とその、失敗した子2人きりで、言うとかにした方がいいと思います。囚人監視の中恥かかされるというのは結構人間答えますので、ですので、現行犯を抑えて指導するとダメな場合というのは、本人がきちんと失敗した悪いことをしたっていう自覚がある場合ですね、聞きませんので、ちゃんとこれ使い分けて、どんなミスしようがいつもいつも現行犯とか、どんなミスしようがいつもいつも現行犯以外とか、ちゃんと場面によって使い分けないとダメですから、こういうのを注意しながら、社員教育をしていると、ちょびっとだけ良くなるのかなと思いました。お話ししました。では今回この辺で、さよなら。